もう嫌だって疲れたんだってがむしゃらに差し伸べた僕の手を振り払う君。もう嫌だって疲れたよなんて本当は僕も言いたいんだ。はい、皆さんこんにちは。今回の動画なんですけれども、 YOASOBI さんで夜にかけるっていう曲を歌い方解説していきたいなと思っております。今回2番から最後まで全部フルで歌い方解説したいなと思っているんですけれども、これはですねリスナーさんからのリクエストをいただきまして2番から解説させていただくことになりました。1番の解説はね前回動画でアップしておりますので、まだの方はぜひ1番の動画からご覧いただけたらなと思います。2番からねどんどんねこうぐーっと上がっていきまして、1番も良かったんですけど2番もめちゃくちゃいい音楽になっておりますので、ぜひ最後まで一緒に練習していきましょう。それではいくよみんな、どうぞ。君にしか見えない何かを見つめる君が嫌いだ。見とれているかのような恋するようなそんな顔が嫌いだ。はい、それでは A メロの解説していきたいと思います。 A メロは優しめに歌ってあげてください。いきます。君にしか見えない、君にしてブレスして、か見えない見えない、ここ伸ばしてください。君にしか見えないブレス、何かを見つめる君が嫌いだ。はい、ここなんですけれども、たくさんね母音が入っております。何かを見つめるうが入ってます。見つめる君が嫌いだ、はい、が嫌いだ。はい、ここねたくさん入ってますので丁寧に歌ってください。何かを見つめる君が嫌いだ、はい、でブレスして、見とれているかのような、はい、ここなんですけど、見とれとれだけファルセット裏声になっています。見とれているかのような、よウではなくてオに書いてください。ようなでブレスして、恋するようなようで伸ばしてください。恋するようなで、ここあんまりねようなみたいな伸ばさずに、恋するようなみたいな感じで止める感じで歌ってあげてください。でブレスして、そんな顔がが、ちっちゃいあが入ってます。そんな顔がブレスして、嫌いだ嫌いだ。最後のゴミのところをちょっと息っぽくしてあげるといいかなと思います。嫌いだ嫌いだみたいな感じで歌ってみてください。信じてたいけど信じれないこと、そんなのどうしたってきっと、これからだっていくつもあって、そのたんび怒って泣いてくの。それでもきっといつかはきっと僕らはきっと分かり合えるさ、信じてるよ。はい、それでは B メロの解説していきたいと思います。 B メロはですね言葉数がめちゃくちゃ多いので、構わないように丁寧に歌っていきましょう。信じてたいけど信じれないこと、そんなのどうしたってきっと、信じてたいけど信じれないこと、そんなのどうしたってきっと。はい、ここで噛まずに歌ってください。信じてたいけど信じれないこと、そんなのどうしたってきっと、ブレスして、これからだっていくつもあって、あってちっちゃいあが入ってます。これからだっていくつもあって、そのたんび怒って泣いてくの行くの、ここの部分ねファルセット裏声になっております。これからだっていくつもあって、そのたんび怒って泣いてくの、ブレスして、それでもきっといつかはきっと僕らはきっと分かり合えるさ、なんですけど、それでもきっとちっちゃいイが入ってます。いつかはきっと、ここもちっちゃいイが入ってます。僕らはきっと、全部ねちっちゃいイが入ってますので、そこ丁寧に歌ってあげてください。それでもきっといつかはきっと僕らはきっと分かり合えるさ、なんですけど、分かり合ってちょっと切る感じで歌ってあげてください。分かり合えるさみたいな感じで A にアクセントしてください。分かり合会えるさで、ちょっと投げる、分かり合えるさで、ブレスして、信じてるよ、はい、ちっちゃいオが入ってます。信じてるよ、しっかり歌ってください。もう嫌だって疲れたんだってがむしゃらに差し伸べた僕の手を振り払う君。もう嫌だって疲れたよなんて本当は僕も言いたいんだ。
はい、それでは解説していきたいと思います。ここもね、音程やリズムが難しいので丁寧に見ていきましょう。いきます。もう嫌だって疲れたんだって、はい、ここなんですけど、疲れたん、ちっちゃいあが入ってます。疲れたんだって、だってちっちゃいあが入ってます。もう嫌だって疲れたんだって、だってって感じで歌ってください。がむしゃらに差し伸べた、がむしゃらに差し伸べた、差し伸べた、はい、ここね結構難しいです。がむしゃらに差し伸べた、差し伸べたっていう感じで歌ってください。がむしゃらに差し伸べたみたいな感じですね。僕の手を振り払う君、僕までは地声なんですけど、の手を、ここはファルセットラゴリになってます。僕の手を振り払う君、振り払う君、はい、振り払う、払うみたいな感じで、歯はちょっと切る感じ、払う、ラウはここ伸ばしてください。振り払う君ですね。で、ブレスして、もう嫌だって疲れたよなんて、なんて、ちっちゃいあが入ってます。もう嫌だって疲れたよなんて、ブレスして、本当は僕も言いたいんだ、本当は僕も言いたいんだ、最後で伸ばさずに言いたいんだ、しっかり切る感じで歌ってください。言いたいんだ、本当は僕も言いたいんだ、しっかり歌ってください。あ、ほらまたチックタックとなる世界で何度だってさ、君のために用意した言葉どれも届かない、終わりにしたいだなんてさ、釣られた言葉にした時、君は初めて笑った。はい、それではご紹介していきたいなと思います。いきますよ。あ、ほらまたチックタックと、あ、ほらまたチックタックと、ここもねすごい言葉数多くて噛みそうやし、音程難しいし、リズム難しいしっていう感じで、もうね、あー、もうやめようかなと思うかなと思うんですけど、頑張りましょうね。私もちょっとボロボロですけど頑張ります。はい、あ、ほらまたチックタックと、あ、ほらまたチックタックと、ここねしっかり丁寧に歌ってください。あ、ほらまたチックタックと、みたいにならないように、あ、ほらまたチックタックと、ブレスして、なる世界で何度だってさ、なる世界で何度だってさ、はい、しっかり歌ってください。そしてブレスして、君のために用意した言葉どれも届かない、君のために用意した言葉どれも届かない、音程難しいですね。君のために用意した言葉どれも届かない、君のために用意した言葉どれも届かない、ブレスして、終わりにしたいだなんてさ、はい、ここね、タッタタッタタっていうのがあるので、しっかりそのリズムに合わせてください。終わりにしたいだなんてさ、しっかりねここ歌ってください。そしてブレスして、つられて言葉にした時、はい、ここなんですけど、つーは地声で、られて言葉にまでがファルセット裏声になってます。つられて言葉にまでが裏声です。した時、ここで地声に戻ります。そしてブレスして、君は初めて笑った、君は初めて、君は初めて、初めて、歯も伸ばすって感じで意識するとちょっと歌いやすくなるかな。君は初めて笑った、笑った、これねちっちゃいあが入っております。君は初めて笑った、ここねリズム難しいんですけど、何度も歌って練習してみてください。騒がしい日々に笑えなくなっていた、僕の目に映る君は綺麗だ、明けない夜にこぼれた涙も君の笑顔に溶けてくわ、変わらない日々に泣いていた僕を君は優しく終わりへと誘う、沈むように溶けてゆくように染みついた霧が晴れる。はい、それではご紹介していきたいと思います。騒がしい日々に笑えなくなっていた、はい、ここなんですけど、騒までは裏声にしてもいいですし、ちょっとねサビは高いので全体的にファルセット裏声にしてあげてもいいかなと思います。騒がしい、ここは原曲だと騒がしい、ここね地声になってます。でも騒がしいヒッピーにみたいな感じで、もう全体的に裏声にしてあげてもいいかなと思いますので、歌いやすい方で歌ってみてください。騒がしいヒッピーに、はい、ちっちゃい E が入ってます。2 2
に、に、に入っておりますので、これ撮ってください。騒がしい日々に、で、その後、笑えなくなっていた、笑えなくなっていた、いた、ここ伸ばしてください。ブレスして、僕の目に映る君は、綺麗だ。はい、僕の目に映る君は、ここ、うんにすると、歌いやすいかなと思います。僕の目に映る君は、君は、みたいな感じですね。で、ブレスして、綺麗だ、綺麗だ、いいだのところだけ、裏声になっておりました。歌いやすいように歌ってくださいね。綺麗だ、ブレスして、明けない夜に、ここなんですけど、明けない、ちっちゃいあが入ってます。夜に、よ、ちっちゃいおが入ってます。明けない夜に、明けない夜に、みたいな感じ。明けない夜に、こぼれた涙も、こぼまでが地声で、れたなまでが裏声で歌われておりました。こぼれた涙も、あが、ちっちゃいが入っておりますので、これも歌ってください。明けない夜にこぼれた涙も、みたいな感じですね。で、ブレスして、君の笑顔に溶けてくわん、で、ここ上がるんですけど、地声で歌ってもいいですし、私みたいにファルセットで歌ってもいいかなと思います。どっちでもいいかなと思いますが、高音ね、結構高いので、高音出る方はですね、頑張って出してください。次行きます。で、ここで、ってなって転調してちょっと音が上がるんですね。なのでもっと上がりますけれども、ぜひですねちょっと難しいなっていう方は地声が難しいなっていう方はファルセット裏声を巧みに使っていきましょう。変わらない日々に泣いていた僕を変わらない日々に日々にてってでここねてってでリズムしっかりやってください。変わらない日々に泣いていた僕を僕ここもたったた僕をちっちゃいうが入ってます。僕をブレス君は優しく終わりへと誘うたったたそうちっちゃいお入ってますのでしっかりと母音歌ってください。君は優しく終わりへと誘うそしてブレスして沈むようにはいちっちゃいおが入っております。沈むように溶けてゆくようにようにここね丁寧に歌ってください。染みついた霧が晴れる晴れるここのルーはですね次につなげていきますのでできたら地声で歌えるととってもいいかなと思います。結構高いですけれどね。染みついた霧が晴れるはい高いですがぜひ歌ってみてください。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に差し伸べてくれた君の手を取る涼しい風が空を泳ぐように今吹き抜けてゆく繋いだ手を離さないでよ二人今夜に駆け出してく。それでは続いていきますよ。高いですよ。皆さん元気出していきましょう。忘れてしまいたくてくてう入ってます。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々に日々にここでたったたいいにちっちゃいい入ってます。忘れてしまいたくて閉じ込めた日々にでブレスして差し伸べてくれたくれたちっちゃい A が入ってます。差し伸べてくれた君の手を取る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 ですね。取るちっちゃいおが入ってます。差し伸べてくれた君の手を取る取るはいしっかりここね歌ってください。ブレスして涼しい風が空を泳ぐように今はい涼しい風がはいここね地声で歌ってもいいですし裏声でもいいです。涼しい風が空を泳ぐここね空を泳ぐよここはですね原曲はここでファルセット裏声にしておりました。涼しい風が空を泳ぐようにでここで地声に戻ります。よに今吹き抜けてゆく吹き抜けていいではなくてゆく吹き抜けてゆくでブレスして繋いだ手を離さないでよはい繋いだ繋ここの繋がちょっと低いっていうイメージでやるとちょっと歌いやすいかな。繋いだ手を離さないでよでよって伸ばさずにでよ止める感じ。繋いだ手を離さないでよでブレスそして二人今夜に駆け
出してく。はい、ここね、リズムが難しいです。二人今夜に駆け出してく。たったたたたた。二人今夜に駆け出してく。みたいな感じで歌ってみてください。音程もね、難しいんですけれども、最後ね、テク、テクのところだけ、ボーカルが前に出るので、ここね、音程外さないように集中して歌ってください。二人今夜に駆け出してく。テックみたいな感じで頑張って集中して歌っていきましょう。はい、皆さんお疲れ様でした。 YOASOBI さんで夜にかけるという楽曲を歌い方解説させていただきましたが、いかがでしたでしょうか。めちゃくちゃ楽曲いい曲ですね。ぜひ皆さん頑張って練習していきましょう。この動画がいいなと思ってくださった方はいいね、そしてチャンネル登録、そして Twitter のフォローお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。またねー。